里で話をつけたら、I'm willing to hear this report. 交易してくれないかな。これで平気だと思う。どう？それぞれ品質はかなり変えてあるよ。見た目はすごく似てるけどね。うん、私にはどれも同じに見える。さあクラウディア、当ててみて。じゃあこの順番で。それでいい？答えを言うよ。答えは、残念、外れ。一番出来の悪いのは当たってたけど、残りは逆でした。惜しかったね。やっぱり難しい。当たってたのも自信はなかったし、運が良かっただけね。いきなりじゃしょうがないよ。私だって他の人が作った薬だったら自信ないし。それでもできるようにならなきゃ。もっと目を肥やさないとダメだと思う。クラウディアならできるよ、きっと。それだけの強い思いを持ってるなら、私もできる限り協力するよ。ありがとう、ライザ。私もっと頑張ってみる。クラウディアの手腕ならいけなくもなさそうだけどな。俺が思ってたよりすごいんだな、フォーレの技術って。いつかクラウディアのお母さんの薬が見つかるといいな。Now where the heck could the lantern fly be? まったく。ただいまって誰かに言う感じでもないね。確かにクラウディアの言う通り目まぐるしいかも。港でアガーテ姉さんに話を聞くみたいないつもの眺めもねえしな。拍子抜けっつうか。ご挨拶もせず、なんとなく島に顔を出していいものなんでしょうか。挨拶は後で改めていこう。あ、でも研究の結果次第でまた急に出かけることもあるのかな。こうなったら出かけるのも帰るのも誰にも言わないとか。島に実家があるタオ君たちだとそれもかえって難しそうだけど。故郷に帰るというのもそれはそれでいろんな気遣いがいるんですね。ただの旅行から帰ったわけじゃないぞ。あまり気を緩めすぎるなよ。あの島がすぐそこにあるわけだしな。故郷なのに敵のまんまへってのも妙な感じだぜ。今すぐ乗り込むこともできない敵、見つけるとこからやらなきゃいけない敵か。なんせ世界の壁の向こうに隠れておるからの。もっとも先方はこちらが敵視しているとは知るまいが。この無頓着さ、知った上で放置している可能性もある。排除するだけの力には困っていないだろうしな。面白くない話だね。ライザ、先の見通しはついているのか。調べたことやもらったものにじっくり向き合うつもり。当分は島にいるかな。みんな、いざという時に動けるようにだけはしておけよ。そうだな。島に戻ってきたし、ちゃんと家に顔を出しておかないと。最近さてと何をしよう。いっぱい、いってらっしゃい。I make a lantern. Level up! Irelu, what do you need? Irelu, what do you need? Yoshi, Ike! Nani,
今日はゆっくりしよう。これで平気だと思う。There we go。できたよ、ランタン。ちょっと変な形だけど。ありがとうございます、ライザさん。思っていた形とは少し違いましたが。でも、これで安心して日記を書けます。そういや、私って日記なんてほとんど書かないからよくわかんないんだけど、どんなこと書くの？そうですね。日記なので当然、その日あったことや、それに対して行ったことなどが中心になるでしょうか。あと、うちの場合は日記そのものよりも、その日の自身を顧みて、何を考えたのかを書くことも多いです。お父様は割と、心構えとか、精神的なことも多く書いていたような。なんだか思ってたより日記って難しそうだね。反省文みたいな。いえ、うちが少し特殊なだけだと思いますよ。パティはどんなの書いてるの？ちょっと見せてよ。ダメです、見ないでください。ごめんごめん、冗談だよ。もう、他人の日記を見るのは失礼に当たります。気をつけてください。なんとなくどんなことが書いてあるのか分かっちゃったかも。私もたまには日記とか書いてみようかな。どうしたの？虫に刺されたりした？いや、単に痒いだけだ。毛が生え変わる時期なのでな。ちょっと気になってたんだけど、リラさんのそれってやっぱり地毛なんだね。何を今さら、見ればわかるだろう。いや、そうなのかなとは思ってはいたんだけど、なんとなく聞きづらかったんだよね。お前たちも毛の生える部分と生えない部分は分かれているだろう。基本は同じだぞ。そうなのかもしれないけど、結構違う気が。確かにオーレン族の場合、人間とは毛の生える場所と毛量が違うというのはあるな。種族によって微妙に毛の生える場所が違うから、見るものが見ればどの種族のものか分かる。そんな特徴が。あ、それは気づかなかったな。それから定期的に毛が生え変わる時期がある。まさにこれが今痒くなっている理由だが。なんかそれって犬とか猫みたいだね。犬や猫と一緒にするな。でも毛がごそっと抜けたりすると大変じゃない？昔近所で犬と猫を飼ってた家があったんだけどさ、家中毛だらけになって掃除とか大変になる時期があるって愚痴をよく聞かされたよ。だから一緒にするなと言っているだろう。その辺の身だしなみはちゃんとしている。とはいえ、どうにも痒くていろいろしていると知らない間に毛だらけになる時もあるがな。やっぱり犬とか猫みたいなところがあるな。これ本当に使うの？薬や染料になったり、虫は意外と活用の幅が広いんだ。魔物がいるが、どうする？なんだ、神殿？独特な建築様式だな。私もあまり見たことないです。相当古いものなのは間違いないですね。放っておけばいいだろう。
石はかさばるし重たいんだよな。こういうのは俺に任せてくれ。見つけそこ。よっ。見つけた。あ、発見。それ。石はさまざまな用途に使えます。集めておきましょう。Yeah, those muscles are pretty strong. ですね。魔物もいるようですし、気をつけてくださいね。よっ。それ。には魔が潜むとも言う。用心は欠かすなよ。Be a switch somewhere. Oh, there it is. Alright, so now we can go down there.
Oh, there's the dragon. That must be the dragon. Yes. ね、あれ見て。間違いね。本物の竜だ。リアン、あいつがお前の言ってたやつか？こんな場所にあんなのが何匹もいてたまるか。俺が見たのはあいつだ。間違いない。それで、どうするつもりだ？向こうはやる気のようだがな。向こうに戦う気がないようならどうするか考えないとって、ちょっと思ってたけど。まあこうなるよな。もともと相入れるような相手じゃねえよ。大佐ね、俺はこいつと戦う。行くぞ。分かった、私たちも続くよ。敵です、気をつけて。この、行きます。決めなってよ。そこよ。こんな終わりじゃないよ。はい、せい。ライザさん、お願いしても終わりですか？行きます。まだ言い伝えに残ってそうな古竜って感じはしなかったな。Yeah, it was kind of weak. I was expecting it to be stronger. でも竜は竜だ。いつか大きくなって、年を取って、竜の。I was probably over leveled for that. あるかもしれない。その時、里に伝えられている竜の嵐を起こすかもしれない。そうなってからじゃ遅いからな。別に攻めたりはしていないぞ。たとえ今は里に害を与えるような存在ではなかったとしてもだ。先に襲いかかってきたのはこいつの方だ。他にも竜がいるかどうかはわからないが、何にしてもここはあまり安全な場所ではないようだな。そうだね。とりあえず目的は果たしたんだし帰ろう。竜もどうにか倒せたし、これでとりあえずは一安心かな。ワクワクするよね。もらえるものはもらっておけ。The settling a failed quest. We have to go to Meteor Castle. Okay. いずこへ向かうの？Era. Walked all around this place. I have a hunch that we'll make more of it now that we've learned much more. これも使えるのか？流星の古城、俺らが昔
Yeah, this is where we fought the dragon a long time ago. Ryuto? Yappari sugoi na, minna. Krint 王国の人々がフィルフサに対抗するため、この地に竜を召喚したと言っていたか。おお、よく覚えてるね。召喚。いろんなことをするもんじゃな、人間は。ねえ、レント、ここってこんなに崩れてたっけ？ん？いや、そんなことはなかった気がするが。これも科学軍と出現の影響か？行ってみるか。おい、これ。こんなところに扉が。なあ、ライザネ。虚ろの鍵で開けられないか。調べてみよう。太古の技術、そうです。アンペルさん、何か分かったの？ああ、どうやらここは神代の時代の聖典と呼ばれる装置を研究していたようだ。聖典？それはどんなものなんだ？詳細まではわからんが、どうやら大侵攻でこの地も危険になって、聖典ごと火山にある第二研究所へ避難したと。火山？ってことはバイスベルクか。俺はまだいける。俺はまだいける。俺は、俺。見たことない景色ばっかりだ。Looks, is that a dragon? Oh, it is. How strong is the dragon? Yapari, Koko, Niyatta.僕もへっぴり腰だったあの頃とは違うよ。それに今回はボース君もいるしね。僕らに気づいたみたいだ。みんな気をつけて。今度は逃がさねえ。行くぜ。 This is the dragon from the first game, right?It looks like the first dragon from the first game. Right, let's do this. Okay.
よく切れる場合でしょ。はあ、この見切れるかしら。あれだけ弱っていれば鍵を捨てれると思いませんか。ここ問題ないぞ、フェデリカ。そこも決めます。このよいしょ。そこよ、中心が空いてる。次はもう終わりだ。せーの、当たると痛いぞ。せっ、キュー。中心が空いてる。そこよ、覚悟しなさい。いけるよ、カラさん。面白そうじゃ、使ってみるとしよう。おい、気をつけろ。殴るだけではない。やばい雰囲気だぞ。普通に殴るさ。これでおしまいって。はぁ、また一応パチが開いてる。ここは任せない。ここよ、こっちだ。はぁ、狙い撃つ。生命の光を喰らうがよい。That was easy. やっと倒すことができたぜ。俺一人だったらまた逃げられていたかもしれないが、みんながいてくれたおかげでなんとかなったぜ。それでもレント君が倒したことには変わりないよ。これでずっと突っかえてた問題が解決したぜ。本当の意味で依頼達成だ。長かった。よかったね、レント。Right, well, the dragon was pretty strong. Gotta go this way. そうだ、近々仕事の話をしてもいいか。ええ、もちろん。いい商談になるといいね。だな。お、ボケーノ。interesting。早いとこ用事を済ませてみ。用途に使えます。集めておきましょう。そんなのがあればすぐに気づくはずなんだけど。その施設って秘密施設なんですよね。なら分かりにくいところにあるんじゃないですか。分かりにくいね。岩壁に作られてたりとかしたら普通じゃ分からねえよな。確かに怪しいところがないか見てみよう。追いかけよう。どこか。力を貸して。またよろしく。落盤で埋まったようだな。事故なのか
それとも大信仰のせいなのか。わからんが、我々の探し物がここにあったならば、掘り起こすのは不可能だな。これって…タオ君、これって読めるかな。これ、この施設の記録だよ。聖典についても書いてある。流星の古城からここに移動したけど、ここも危なくなって峠の施設に移動したって。峠の施設、うん、あの辺りで怪しいとなると峠の先の幽霊屋敷かな。うん、行ってみる価値はありそうだな。その幽霊屋敷に向かおう。これ、かわいいよね。わかりますか？ライザさんもこの良さが。え？あ、うん。そうなんです。この人形の可愛さは到底一口で言い表せないものなのですが、それでもあえて細かく分析すると、まず曲線の美しさが挙げられると思います。ボテッとした丸さではなく、かといってスッと降りるような簡素な形ではない、絶妙な丸みを持っています。うん、刀身のバランスも見事です。こういった作品は得てして頭部の大きさが合っていないことが多いのですが、大きめに作られていながらも決して大きすぎるということもなく。フェデリーカ、今のは忘れてください。あまり触れない方が良さそうなものを見てしまったかもしれない。フェデリーカってかなりお堅い性格かと思ってたけど、可愛いところもあるんじゃん。随分と大きい屋敷なんだね。どんな人が暮らしてたのかな。へえ、ボロい家だな。これは見るからに幽霊屋敷ですね。ま、実際は幽霊じゃなくて魔物に占拠された魔物屋敷ってのが正しいけどな。とにかく中に入って調べてみよう。How do you open it? Boss-kun, 空間島の方はどう？ああ、ぼちぼちな。そうだ。近々仕事の話をしてもいいか。ええ、もちろん。いい商談になるといいね。集めておこう。見つけた。さあさあ、集めちゃいましょうね。There we go. I just need to unlock the front door, then find my way around.
open the shortcut. Perfect. ライザと旅をすると、先々で事件が起こるな。良いではないか。会いに行ったら捕まってた人に言われたくはないけどね。まがまがしい力が渦巻く嫌な屋敷じゃ。できることならば焼き払いたいな。Yeah, I forgot. I need to craft more keys.随分と大きい屋敷なんだね。どんな人が暮らしてたのかな。戦ってみる？くせに。お、どこ行くんだ。この部屋、空気の流れがおかしい。何か仕掛けがあるようじゃぞ。あるまいな。ありえない話だとは思わない。力に溺れ滅んでいった愚かな連中だからな。ディラさんの言う通り、クリント王国の錬金術師はこれを聖典と呼んでありがたがってたみたいだ。狂気の源泉は神代の技術の塊なんだ。ある意味では聖典と呼ぶにふさわしいのかもしれない。読み解ければの話だろう。クリント王国にそれだけの技術は。まさか。その通りだ。クリント王国、どうやら私たちの彼らに対する認識は甘かったようだ。彼らはこの狂気の源泉について詳細に調べ上げ、構造、機能、理論、その全てを把握していたようだ。それも完璧に近いほどにな。組織庇護を作るくらいだからすごい技術を持ってたのは分かってたけど、まさかそれほどとは思わなかった。ああ、私も驚いているよ。だがこれを見て分かった気がする。なぜ彼らが滅んでしまったのかをな。どういうことだ。クリント王国は神代の技術を調べ上げる力と再現性の高い模倣品、古式皮具を作ることができた。けどそれって全部真似なんだよ。技術も機能も理論も神代の技術のね。タオが言った通り再現性は高かった。だがそれだけなんだ。自ら新たなものを生み出すことをせず、神代の技術を下地に模倣品を作り続けた。自分たちの力で生み出したと言わんばかりに模倣品であることを忘れ、ひたすらな。そのような輩の末路など哀れなものと決まっておる。ああ、門を開く技術を模倣し、
異界から資源を搾取しようと考えたことで滅んだわけだ。悲しいよ。神代の技術を調べ上げて再現できるくらいの技術を持ってたのに、そんな理由で滅ぶなんて。彼らは間違えちゃったんだよ。それだけのすごい技術力の使い方をね。間違い。こんなものを最後まで残しておいたのもクリント王国の間違いだよね。機能は停止しているようだがな。この間違いを前にお前はどうする？そんなの決まってるよ。こんなもの残してなんか置けるわけがない。全部処分しよう。即答か。お前に錬金術を教えられたことを私は誇りに思うよ。Let's go back home. わらわの里もフィルフサ対策にこうするべきかもしれんな。ただいま。おや、ほうとう娘がやっと帰ってきたよ。ほうとう娘とはひどいな。詳しくは言えないけど、人のためになることをやってきたんだしさ。おかえりライザ。今度もお土産とお土産話はあるのかな？そりゃもうたくさんね。また無茶してるんじゃないかと気が気じゃないよ。頼りになるみんなと一緒だから大丈夫だよ。その皆さんが島にいる間に一度お世話になってるご挨拶に回ろうかね。ちょっと恥ずかしいからやめてよそういうの。でも父さんも少し興味があるな。お父さんまで？よし、今日からまたアトリエで研究ね。大変だけど着実に近づいてる気がする。まずは異空の海図を調べてみよう。行き先は決まっているのか？なるほど。お前らといるといろんなことがあるからな。島が現れたくらいじゃもう驚かん。この異空の海図、見方は全然わからないけど、実際に転移して一つだけ特徴が分かったよ。おお、聞かせてくれ。転移した瞬間、この中に見えている星空が丸ごと大きくぐるっと動いたんだ。他にもいろいろいじってみたけど、動きは全くなかったから間違いないと思う。ではそいつは錬金術で込めた力を発動させるといった類のものではなく。うん、この星空は地図や海図のように何かを図として示す文字通りの海図だと思う。異空の海図。異空はどう見る？この星空全体のことかな。私これを見ててなんとなくではあるんだけど、星が何を示してるか一つ思いついたんだ。本当にただの直感でしかないんだけど。私も今お前の話で思い至ったことがある。おそらくその星の一つ一つが門かな。やっぱり星空が動いたのは転移によってこの世界の門の座標が変わったからと考えれば納得もいく。これ普通に移動してたら気づかなかったね。
長距離を一瞬で転移したことで星空の動きが見えたし、でも星の輝きがちょっと弱くて詳しい観察は難しいんだよね。とはいえ研究結果は着実に積み上がっている。それ自体は喜ばしいことだが、しかし奴らの開けた門はそのうちどれだけあるか。10分の1、半分、9割、それとも逆に。アンペルさん、暗窟の奥で見た機械のことだけど。なあ、やつらの機械に力を送り続けていたのも門の応用技術、あるいは門そのものだろう。クリント王国が莫大な資源と労力を費やして作った門を捨て置く機械一つにまで開けているわけだ。まったく、人の気も知らないで気軽にあちこち穴が開くものだ。アンペルさん、すまんライザー、直接ヤツらからの干渉を受けるお前の方が大変と分かってはいるんだ。そんなこと私は。少し外の空気を吸ってくる。Fluorescence and Dianemantis. Okay, interesting. Ampere-san, where did he go? He went to the cave, but... Really? Thank you. I'll go and see. Found dragons, we found haunted rooms. We'll play more.Rise a tree next time. Let's continue to retro next time.